ショッピング。皆さんおはようございます。今日はスタジオを飛び出してとある会社を訪問させていただきます。自転車の企画販売を行っているジック株式会社さんです。それでは早速行ってみましょう。邪魔します。いらっしゃいませ。ジックさんは自転車の企画販売をされているということなんですが、もう少し詳しく教えていただけますか。はい、ジックは主に素材や軽さ、走りにこだわった最小最軽量クラスのモバイルバイクにチャレンジする自転車メーカーになります。あ、ではそれ見せていただいてもいいですか。はい、ショールームがございますのでご案内いたします。どうぞ。はい、ではお願いします。わあ、めちゃくちゃいっぱい自転車ありますね。はい、こちらがショールームになります。こちらがサバーンというブランドになります。カーボン素材を使用しておりまして、自転車自体がすごい軽いんです。フレームのデザインがすごく綺麗で本格的なバイクになります。こちらがカーボン素材を使用したロードバイクとマウンテンバイクになります。おお、さすがこのカーボン素材の美しいフォルム、かっこいいですね。こちらはどういった自転車なんですか。こちらがライトシリーズになりまして、さまざまな素材を使用したコンパクトな折りたたみ自転車になります。すごく軽い自転車になるんで、なっちゃんぜひ持ってみてください。そんな軽ないでしょう。軽いですよ。持ち上げますよ。はい。おめっちゃ軽いでしょこちら折りたたむとこんなにコンパクトになるんです。いやー、ここまで自転車進化してたんですね。全然知らなかったです。そうなんです、なっちゃん、実はこの軽さ、このコンパクトさを生かした電動アシスト自転車が発売されるんです。お、まだ進化してますか。こちらが電動アシスト自転車トランスモバイリーになります。おー、でもさっきと全然形も変わらない感じがするんですけど、普通電動って言ったらなんか大きい、いろいろついてるじゃないですか。そういうのは一体どこに行っちゃったんですか。はい、こちらにモーターがございまして、こちらが脱着式のバッテリーになります。これがバッテリーですか。いや、めっちゃちっちゃいし軽いですよね。はい、こことここくっつけるんですね。あ、すごい、マグネットでもうすぐにぴったりつけられましたよ。簡単ですね。さらにいろいろな機能があるんです、うん、こちらに補助ライトがついてまして、さらにこちらでスマートフォンやタブレットを充電できるモバイルバッテリー代わりにもなるんです。なるほど。じゃあこの自転車でお出かけして、でこのバッテリーを取って、まあ、飲食店持って行ったりとか、お出かけ先で携帯とか充電できるってことですよね。そうですね。めっちゃ便利ですね。便利でしょ。ただまあこのサイズじゃないですか。はい、あんま走れへんとかいうことはないんですかね。いえいえ、こちらのバッテリーで約12キロ走ることが可能なんです。12キロ、いや、これやったら遠くまで走れますね。そうですね、すごいでしょう。さらにこちらもコンパクトに折りたためるんです。折りたたむとこんなにコンパクトになるんです。お、めっちゃちっちゃくなりますね。はい、さらに TPU 樹脂を使用した軽くて丈夫な専用ケースもあるんです。便利になりますね。ちょっと乗せてもらってもいいですか。はい、もちろんです。このトランスモバイリーを試乗していただく前に、この軽さを実感してみてください。はい、どうぞ。あ、はい、じゃあ受け取りますよ。はい。お、軽い。業界最軽量クラスの電動アシスト自転車になります。なっちゃん、では乗ってみてください。待ってましたよ。では行ってきます。いってらっしゃい。おー、すごい、一こぎ目からビュンビュン進みますよ。それにあの小回り聞いていいですよね。いくらでも乗れますね、これなら。こちらはどこで買えるんですか。はい、直営店では横浜のワールドポーターズ、大阪のナンバーパークス内にお店があります。また全国の自転車販売店やインターネットでは Amazon、 楽天市場のサイトからもご購入いただけます。インターネットでも買えるんやったらめっちゃ便利ですね。そうですね。いや、本当に今日はありがとうございました。楽しかったです。なっちゃん、納得していただけましたか。納得。規制概念を打ち破る新しいタイプの電動アシスト自転車、ウルトラライト E バイク、トランスモバイリーは2月に発売。お買い求めは
ジック直営店舗、インポートバイシクルファクトリー、または自転車通販 IBF ショップで検索を。